皆さんこんにちは。こちらはロジャース LS35A です。発売は1988年。当時の値段は7万円でした。このモデルはイギリスの BBC が開発した小型のモニタースピーカーです。その音は高い評価を得ていて、現在も根強い人気があります。今回はこのスピーカーを解析して、ロジャースの音の秘密を明らかにします。このモデルの主なスペックは次の通りです。テレビの中継車で使うことを想定して開発された小型のモニターです。構成は10センチ口径のウーファーを使った 2way で KEF のユニットが使われています。インピーダンスは発売時期によって違います。どちらにしても高めです。能率は 82.5 デシベルです。これはかなり低い値です。当時の一般的なスペックと同じ音量を出そうと思ったら、前期型で10倍、後期型でも8倍くらいのパワーが必要です。前回はこのスピーカーの外観と中身を観察しました。今回はこのスピーカーを測定して、ロジャースの音の秘密を明らかにします。それでは測定結果を見ていきます。まずは正面の周波数特性です。モニタースピーカーにふさわしいフラットな特性です。ウーファーとツイーターの音源がずれていますが、特に問題は見当たりません。多少うねりがありますが、BBC モニターの要求仕様、プラスマイナス3デシベル以内に収まっています。低音はカタログスペック通り 70Hz あたりから出ています。小さなスピーカーですが、不足のない低音が出ます。こちらは指向性です。角度による音の変化が少ない結果です。10センチ口径の 3kHz クロスは指向性のつながりがスムースになる設計です。私たちが耳にするのは30度くらいまでの特性を平均した結果になりますから、こんな特性になります。中域が少しくぼんだラウドネスをかけたような音です。低域が少し強調されています。このカーブから予想される音ははっきりした高域とそこそこ豊かな低音です。いつまでも聴いていたくなるような心地よい音に感じることがあります。これが長年愛されてきたロジャースの音の秘密でしょう。こちらはウーファーとツイーターの個別の特性です。カタログスペック通り 3kHz でクロスしています。かなり急峻な特性のネットワークが使われています。こちらは抵抗負荷で測定したクロスオーバーネットワークの特性です。ツイーターは問題ありませんが、ウーファーの特性が変ですね。オクターブ 12dB の2段の構成と見られますが、カットオフがずれているせいで谷ができています。中域が少し引っ込んでいるのはこのせいでしょう。歪みを見ていきます。こちらは 1W の歪みです。十分な高音質で再生できる限界は 1% です。1W の歪みは十分小さくて左右の特性も揃っています。
ボリュームを上げた時の結果を見ていきます。能率が低いので 8W で一般的な 1W の音量になります。8W を超えると低域の再生限界で歪みが 10% を超えますから、このあたりが限界です。歪みは出力に比例します。能率が低いからといって大出力のアンプを組み合わせても大音量で再生できるわけではないことに注意してください。ロジャースは普通のアンプと組み合わせて普通の音量で音楽を楽しむスピーカーです。このスピーカーの音を聞いてみましょう。今からお聞きいただくのは次の音です。1番の原音は再生に使った音楽データそのものです。YouTube の配信では CD 並みの音質です。2番は空気録音です。ロジャースの音は噂通りなのか。それではお聞きください。音楽室の古いピアノにもたれて歌ったね。知ってる？まだ君のことまだ知らないのに、なぜか懐かしくて Friend 木漏れ日も一緒に Friend クスクス笑ってるよ。
ロジャースのこのモデルは特性が完全にフラットではありません。プラスマイナス3デシベルという要求仕様の中で少しうねりがあります。このうねりはクロスオーバーフィルターが原因ですが、これがロジャース独特の音色を作り出しているようです。能率が低くて大きな音は出ませんが、近くで普通に音楽を聴く分には十分な音量が出ます。いつまでも聴いていたくなる音が出るスピーカーはそう多くありません。ロジャースのこのスピーカーは40年の時を超えて音楽の感動を私たちに体験させてくれる数少ないスピーカーの一つと言えるでしょう。ご視聴ありがとうございました。